安平町の道の駅に来ております。なんかすごい北海道一混む道の駅と言っても過言じゃないぐらい混んでる道の駅らしいです。こんな感じ。エビセンです。でかっ。ししゃもラーメンすごい。ししゃもだしラーメン、おしゃれですね。めちゃくちゃおしゃれこれ。あーっとエビキーマカレーパン、はい。安平町観光情報案内板からのカレーマン。あ、でもうまいっすよ。うん、まあサクサクしてて、まあカレーって感じでうまいっすね。うん、竹の上自然公園夕張丸ごとタオマゴフ、自然いっぱいです。自然豊か、魔法陣か。すんげえ綺麗。すんげえ綺麗。もののけの世界。こんなとこあったんですね。由仁町にこんなところが。言わざる聞かざるの華厳の滝のところのような、あの滝、竹が木になったような感じ。わあ、サワラの音。うん、白雲木、エコノキか、キノコ。わ、すげえ。すげえ橋。わお。絶対魚いるやん。経由する、これはいるな、投げで相当糸必要だけど、すっげえ足元スマホとしたら終了。すげえ、一面花、すっごいな、圧巻。気持ちいい、森林浴。さあ、夕張メロン祭りに着きました。こんな感じ。結構車庫の中がすげえ豪華ですね。まあ自然豊かな中でフルート吹いてます。メロン、すげえ甘ジューシー、うまいっすね。レベルが違う。こ
まあ、うまい。ペロリってなくなりますか。うん、ペロリとなくなるうまさ、やばいな、すごい、すぐ溶ける、うまい。骨付き肉のボンバー肉、ボンバー肉、うん、あ、すごい、あ、ベーコンじゃないわ、うまい。男の夢、旧石器時代。うん、800円、いい値段するけど、まあジューシーってほどでもないけど食べやすい、意外にパッサリしてるって感じ。工房あきんどパフェで、こちらのパフェを食べますと。じゃん、あ、なんかジューシーな感じと、口ですぐ溶ける感じと、すぐ溶ける感じと、アイスの冷たさがちょうどいい、ちょうどなんか口の中でハーモニーっていうか、まあそんな感じ、まあ掃除でうまい。うわ、すげえ黒、真っ黒じゃん。あ、だから黒ラーメン。そうですね。東に抜け。炭の味はしないですね。まあ着色程度の。どう？味は？カツオの味の中に強いスパイスがある。お、まず美味しいかどうか。うまいとは言っていない。いや、悪くない。あ、悪くない。